A の発音が愛になる。今日はオーストラリアの文化についてお話ししようと思います。まず一つ目に治安について。オーストラリアの治安、全部は知らないんですけど、多分日本と同じくらいだと思います。少なくとも私が住んでるところはすごく治安が良くて、貴重品を普通に持ち歩ける、スマホ持って歩ってたら急に取られるみたいなことはないです。夜はちょっと気をつける、日本と同じだね。イヤホンして歩かないとか、周りに注意を払いましょうとか、2人以上で行動するとかね、お迎えに来てもらうとか、いろいろやり方はあるんですけど、大体日本と同じくらいの治安だと思います。殺人事件はあるにはあるけど、どこの国もあるんじゃないでしょうか。で、そういう国の中ではオーストラリアは治安がいい方じゃないでしょうかと思います。次、水回り、家事に使うお水のこともそうだし、飲み水とかについてもちょっと話そうかなと思います。で、水道水が飲めるのかっていうのはちょっとよく分かってないです。ホームステイ先のお家では、ボトル入りの飲料水を利用しています。だけど水道の水が濁ってるとかいうわけでもないし、歯磨きとかは水道水でやっちゃったりします。で、それで体調崩したとかはないです。だから多分飲めるじゃ飲めるんだと思います。語学学校でも水道の水を水筒に入れて飲んでる子もちらほら見かけるので、多分飲める。ただうちだと飲料水があって、水は洗い物とか洗濯とかに使ってます。それからお風呂、この地域はすごく雨が少ないです。365日中の300日くらいは晴れてる。ものすごく雨が少なくて、私がこっちに来てからも2回ぐらい降ったんだけど、長雨にはならなくて、本当に20分ちょっとで止んじゃうような短い量が少ないので、すごく水資源が限られています。なのでお風呂とか、食器洗うのにもそうだし、水をできるだけ節約するような生活になります。で、うちのホストファミリーの人たちは好きなだけ水使っていいよっていう風に言ってくれたんだけど、できるだけ少ない水の量でお風呂とか入るようにしてます。厳しいお家になると3から5分とかで入りなさいみたいなことを言われる家もあるらしいです。家庭にもよるらしいです。それから手動のトイレは取っ手をひねって、水を流すと思うんだけど、一般的にね、オーストラリアのトイレはこんな感じで丸いところが2つに分かれてて、大きさが大小違うので、それで流れる水の量が違うんだと思うんだけど、そこを押すとジャバーっと水が流れるような仕組みになっているものが一般的だと思います。はい、次、食べ物は美味しいです。美味しいけど、美味しく食べられれば見た目はそんなに気にしないかな。あんまりオーストラリア独特の料理っていうのは少ないんだけど、今まで食べたものでオーストラリアらしいのはカンガルーですかね。カンガルーの肉を食べました。ミンチになってハンバーグ状になってるものを焼いてパンに挟んでハンバーガーにして食べました。美味しかったです。あとは観光客向けなのか地元の人も食べるのかは分かんないんだけど、ワニの肉とかエミューの肉とかもあります。機会があったら食べてみたいなと思います。オーストラリアは歴史的に先住民族のアボリジニが住んでいたところをイギリスから人が来て侵略をして、イギリスの植民地として栄えてっていう歴史がありますので、料理はイギリスから来たものが多いんじゃないかなと思います。なんでフィッシュ&チップスとかも食べますし、フライドポテトのことをチップスって言いますね。さて次、言葉の話。1個目は発音の違い。日本でいう訛りとかいう感じかな。2つ目、言葉の違い。言葉自体、単語自体の違い。だから方言について話そうと思います。言葉の違いっていうのは、私は基本的にアメリカ英語で教育を受けている教科書とかリスニング教材とかアメリカ英語を学習したので、それとの違いということで、別にアメリカ英語が基準だとか標準だとか優れているとか言いたいわけではないです。アメリカ英語とオーストラリアの英語はどう違うのかっていう話。発音の違いは、一番有名というかみんな聞いたことありそうなのは A の発音が愛になる。これは割と本当です。例えば1日 day っていう発音は die に近くなります。あとは挨拶をするとき、仲間とかいう意味で mate っていう言葉を使うんですけど、 A が入ってますね。愛に変わって might みたいな発音になります。じゃあ A が愛になったら愛は愛のままなのっていうと、実は愛もちょっと変わります。愛がおいに近くなります。なんで例えば nice っていう言葉は noise
に変わるし、ないはないみたいな発音になります。ただすごくみんななまってるかというとそうでもなくて、特に若い人たちはアメリカ英語とイギリス英語の中間ぐらいで話してるんじゃないかなと思いますね。そこまでなんか聞き取れないってほどじゃないです。ただ私のホストファーザーの人はすごくおしゃべりな人なんで、すごい話しかけてくれるんだけど、もともとファーム農園でベリーを作って仕事をしてた人なんで、結構訛りが強くて、その場で聞き取れてるのは 50% ぐらいかなと思います。ちょっとね申し訳ないね、ごめんなさい。次、言葉の違いいきますね。要は方言というかみたいなものがあります。イギリスの植民地だったっていう歴史からも基本的にイギリス側に寄った言葉がいくつかあります。例えば color のスペルの違いとか、あとは center という言葉を違う綴りで E と R の順番が逆になります。それから自転車という言葉、アメリカ英語だとバイセコ、バイク、それで全然通じるんだけど、こっちの方言としてはプッシュバイクっていう言い方があります。それからエレベーター、アメリカ英語だとそのまんまだよね。エレベーターっていう言い方をするけど、こっちでは lift っていう言い方をします。お店とかの看板の案内表示も lift って書いてあります。それからアパート、今アパートに住んでるんだっていう時のアパートね、アメリカ英語だとアパートメント、これどうなるかっていうと全然違くてフラットっていう言い方をします。1階部分しかないよ、2階のない、いくつか部屋のあるところに住んでいるっていう場合はフラットで、例えばアパートを借りてルームメイトがいてルームシェアをしてるんだっていう場合、そのルームメイトのことをフラットメイトっていう言い方をしたりします。それから薬局、ファーマシーっていう言い方をしますね。これがオーストラリアに来るとファーマシーも通じるんだけどケミストっていう言い方が一般的です。それから、ケチャップ、アメリカ英語だとそのまんまなんです。ケチャップ、オーストラリアだとどうなるかっていうとトメイトソース、トマトソースっていう単語になります。だから最初トマトソースかけるって言われて、トマトソース、トマトをただペースト状にしたものは食べられないのでトマトソースをかけるのかと思って、トマトソースって何って聞いたらアメリカだとケチャップっていうやつよって言われて、ケチャップかと思って食べたらケチャップでした。というわけでオーストラリアの文化についてお話ししました。じゃあね。もうアリンコめっちゃいるんだよな。それじゃ噛まれてんだよな、さっきから。アリンコ痛いよ。移動したじゃん、もういいじゃん。通り道じゃなかったじゃん、さっきまで。